じゃあ無事市内到着で到着15分で3時間ぐらいかかるところを15分でいや3時間とかまあ言い過ぎだ2時間ぐらいかもしれない。でもすごいショートカットやな。あ、かわいい。この上カモメが奄美沖縄航路やってから車乗せていけるかもしれない。奄美ね。桜島大根、山形よ。建物がかわいい。これは小松立脇ですね。小松立脇、なんかドラマかなんか見てみた？あ、大河ドラマの次のがすごい好きで、うんうん、エータこのやつをしてて、エータ好きなんで、いろいろ感情移入しながら見ました。かわいい。お、西郷どんや。あ、西郷隆盛。手子丼。手子丼？手子丼は大河ドラマで、鈴木亮平さんが出たんですけど、うん、あ、それも私が好きな鈴木亮平さんなんですけど、はい、その本物っていうか、どうですね。どうね。近くまで行ってみようか。なんかトリビアかなんかで、うん、ここはすごい、なんか建物がすごいね。中央公民館。へえ、かっこいいな。最後のワンちゃんもいるんちゃう？え、あれ？え、なんか。何のワンちゃん？最後さんのワンちゃん。これは動画で撮れてるわけ？いいですか？はい、チーズ。ちょっと今日すごい暑いね。暑い。うん、僕ちょっと。コーチジャケット防圧着の着とうんやけど、めっちゃ暑いわ。後で脱ぎます。はい、西郷さんの銅の近くまで来ました。すごい、かっこいいですね。かっこいいな。チランは言葉や映像で伝えることができませんでした。現地に行って見て聞いて感じて考えて受け取ってもらえたらなと思います。再び鹿児島市内に戻ってきました。本日宿泊予定の鹿児島イルカゲストハウスさんです。おかみさんのあけみさんがなんと鹿児島の街を案内してくれました。このエリアとうちのエリアと合わせてここ安井町っていうめっちゃちっちゃい町内会なんですけど、はい、昔は鹿児島中央駅が今は大きいんですが、この向こう側に鹿児島駅っていう駅があったんです、うんうん、それが本駅、はい、一番大きい駅で、もう貨物がいっぱい来て、うんうん、物がもう溢れるぐらいいっぱいあったので買い付けに来る人がいたり、はい、ここが卸の町だったので、いろんな金物とか繊維とかいっぱい卸の町で、人がほらフェリーもすぐ近くにあるでしょ、はいはい、島から、はい、どんどん買いに来るし、なんかね、聞くところによると朝から晩までレジ打ってて顔を上げたことがなかったっていうぐらい人が来てたみたいな。それぐらい人がいる、そういう町だったらしいです、その町が。なるほど。で、今から行く町がその公園を挟んで、今度名山っていう、名前山って書くんですけど、はい、名山町っていうまた別の町になってくるんですよ。
そこがの昭和の町そのまんま、はい、一部残ってて、おそこ飲食店もあるし、はい、人も住んでるし、の横にある公民館やっけ、うん、中央公民館も綺麗、はいはい、なね、すごい建物、あれは昭和天皇は分かりますよね、はい、昭和天皇がまだ皇太子の時、だから大正時代、皇太子の時に結婚が決まりました、はいはい、結婚する相手が島津の血を引くお姫様だったんですよ。でそれで、鹿児島県としたらこれはもうすごいじゃないですか。確かに。それでご成婚記念に作ったんです、中央大正時代に、公民館、そう、あ でもあれはあの結婚式場だったりとか、昔はいろんな使われ方をして、あ、じゃあ今は中公民館になってて、そうですそうです、迎賓館的な、そうですそうです、うん、それがもうあの鹿児島県民のそのだからお祝いムードがあそこに現れてるって、なるほど、そうだから大正時代に、結婚が決まって出来上がったのはもちろん昭和になってからなんですけど、それなんですよね。でこれは昭和12年に出来上がって、であのここ作ったチームの中に、あの国会議事堂なんか作った方もいらっしゃったそうで、あのなんとなんとはなしにね、そうですね、なんとはなしに、そういえばなんか似てる、そういえばって感じでしょ、そういえば言われてみれば、今あの山形やさんもなんかすごい、あれもあの260年なんですよ、創業で、もともとは260年前に山形の商人が反物、山形県のが元なんですよ。なるほど。でだけど山形屋じゃなくて山形屋になってるんですけど、なんでそうなったかは分かりませんけど、でも元を正せば山形の商人が鹿児島、あの薩摩ね、薩摩であの反物商人を、うん、されてたのが始まりだって言われてて、それで260年、なるんですよ。で今から行くこちらの町がその名山、はい、百名山とかの、 あの名山です、はい、名山堀っていうところで、でここが昔堀だったんですよ、あお堀向こうまで、うん、あでまたこっちまで来ると、桜島です、桜島が、わあすごい素敵やな、でこの堀に、はい、桜島がすっごく綺麗に映ってたらしいです、昔は。それで名山っていうのは百名山の名山ね、名山の移る堀で名山堀っていう名前がついたらしいです、だから名山堀の名山は桜島の意味だと思います、なるほど、こちらの町に、ね、6時ぐらいからだいたい特ちゃんとか九州とかはだいたい6時からなので、もうちょっとしたら電気が、もういい感じやな。ここは古本屋さんにもうちょっとする。え、古本屋さん？今の営業の準備をされてるみたいで。時間帯はねどうされるのかわかんないけど、今準備中で、まだ空いてないの、今から。なるほど、面白い。されるのか、いやすごい下町感があるな。ものすごい下町感やな。徳ちゃんとかね、1500円で焼酎飲み放で、あのお母さんの今日のご飯がどんどん出てきます、だからメニューはないの、何が今日出てくるか知らんけど、なるほどあのお願いだったらもう出さないでっていうぐらい、ああなるほど、でとお焼酎まで飲んで1500円で、え1500円で何です、ここなんとまあなんとまあ沼ります、沼ります、あすごいな、料亭みたいな。自転車いるね、そこ。うん、ここはまた安いです。ここ安いんや。安いですね。ここはセンベロでもありますけど、センベロが一番お得かもしれない。センベロ。4時から6時。センベロって何ですか？お酒？ベロベロベロ、あ、そういうことか、イタリアンのソーダ、なんか面白いですね、本当や、面白いでしょ、面白い、でもうちょっとあるので、そこの通りもそうです、今から電子がパパッとついてくるので、こっちなかなかいい、なかなかいいですね、このテントの色とかさ、当たった今。
ここに、なんかな、板が、板じゃなくて何、アーケードみたいにさ、こう、骨組みがさ、なるほど、ずっと、こっちもずっと、あ、なるほどね、ありますけれども、これは、すっごい古い建物なんですよ。戦後できた建物で、あ、なるほど、お互いに倒れないように、突っ張り棒です。あ、こうやって、あ、この上のやつが突っ張り棒、突っ張り棒、突っ張り棒、うわ、これが倒れてこないようにしとうやつなのよ。なんか家の路地入ってきた感じですね。ちょっと新しい若い子たちが、スペインの、ここもちょっと遅くなってから秘密のバーが好きっていう、これぐらいの中からこうやって入る。へえ。本当にもうバーです。ドアとかで、ここ立ち食いのラーメンと、それからちょっと飲めるところ。ああ、いいなぁ。で、居酒屋さんがあって。すごいなのか。ここまでの線ベロベロっていう言葉があるんですよ。ここの。でベロベロ。いいな。え、イルカゲストハウスはお母さんが一人でやってる。あ、今、大丈夫。え、大丈夫なんですか。一人でやってる。ああ、そうなんですね。そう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 。なんでイルカなんですか。ね、いろいろあるんだけど、まず金港湾にイルカがたくさんいるっていうのと、最寄りの駅が水族館口。あ、確かに目の前だったね。うん、そう、あるし、漢字で海里に、鹿児島イルカ。みんな来てっていう。ああ、なるほど。鹿児島に入ってきてる。いい、ね、そう、なるほど、そういう由来です。そうそうそう、そうもあるし、ね、かわいいし、うん、かわいい、そう、かわいいし、まあ、そんな感じかな。なるほど、ありがとうございます。はい、またじゃあ、はい、とりあえずこっち行くと海ね。はい、はい、行ってみます。で、電車に乗るならそこ市役所前から。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ楽しんで。はい、ありがとうございます。声かけてください。はい、いいお母さんだ。お母さんのお名前は、うちのお母さんと同じ名前。似たような感じ。お母さん、お母さん、お母さん、なんかこんな感じよ、みんな、お母さんって。あ、なるほど。明るいに美しいですか。同じや。うん、そしたら、はい、まあ、よかったら、帰ってきてちょっと暇だなと思ったらまた声かけてくださっても。はい、わかりました。11時ぐらいまでは。はい、リビングでお話もできるので。あ、また、はい、また後で。はい、はい、さすらいのお母さんや。バイバイ。とりあえず海の方行こっか。442年ぶりの皆既月食は桜島をバックに楽しみました。3日目の鹿児島の旅はこれで終わり。4日目に続くよ。